こんにちは、コンフォータボーです。テストが終わって年明け待つのみのニート生活を送っていますが、やっぱりこういう時の TikTok がやめられない。適当に TikTok を見てたら、こんな動画が出てきました。砂に埋もれている石みたいなやつをひっくり返すと、赤やら青やらのまばら模様が散りばめられる軟体動物だったというオチの動画で、この生き物について様々な TikToker が紹介したりしているのですが、どれだけ調べてもその詳しい生態は全く出てきません。そういった方々のために今回はこの謎の生き物について解説します。この謎の生き物の正体はナツメヤシガイという生き物です。ナツメヤシガイには様々な別名があり、海外ではシンビウムペポと呼ばれたりするそうですが、一般的にはアフリカネプチューンボリュートと呼ばれているそうで、直訳するとアフリカの海王星の渦巻きというらしいです。確かに海王星のように渦巻く巨大な迫力のある生き物ですよね。ちなみに和名のナツメヤシガイの由来は、ナツメヤシのように大きく頑丈な殻をしているからだと言われています。ナツメヤシガイはヤシガイ科の一種で、ヤシガイは西サハラからナイジェリアにかけて多く生息しており、すべてのヤシガイの仲間がこのように重厚感のある巨大な貝殻を持ちます。その中でもこのナツメヤシガイはヤシガイ科史上最大種となり、西アフリカ固有の貝でやや珍しい種となります。水深はだいたい10から50メートルの比較的浅く、浅い塩分のやや多めな泥沼で、普段は潜り込んで生息しているというのです。大きさは横に20センチ、縦にも10センチほどあるのが平均で、実際に見てみるとものすごくでかくてガチでビビるほどのサイズです。けれどこの大きさの反面、実は殻はやや薄い形状なのだそう。この大きい貝殻は海外では置物になったり、装飾品になったりと、意外と人々に親しまれてるんですよね。一方この気色悪い見た目に反して、貝殻に負けず劣らずの身の部分、この身の大きさから地元の人々にとっては非常に貴重な食料となり、時には冷凍となって地元市場に売り出されることもあるのだそうです。ちなみにこの貝の貝殻はほとんど地方にしか出回りません。なので世界の貝殻マニアの中では憧れの的となっているのですが、なぜ出回らないのかというと、先ほども言ったように極端に貝殻が薄いので輸送が困難なのだそう。なので実物を見るにはその地域に自ら足を運ぶしかありません。また知名度の割には和名のナツメヤシガイで検索をかけてもほとんど情報が出てきません。これからどんどんいろんな人が取り上げてほしいですね。ということで今回はナツメヤシガイについて解説しました。日本だとどのアカウントを見てもほとんど深掘りして紹介してる人がいなかったので、おそらく僕が日本初ではないでしょうか。この動画を見てめちゃめちゃ気になるけど検索しても何も出てこねえやんと思っている方々に少しでもヒントになっていただけたらいいなと思っております。僕の紹介したこと以外でさらに詳しく知っている方はぜひコメント欄に教えてください。ということで、僕は生物系の動画を上げている YouTuber なので、興味がある人はぜひ他の動画も見ていってください。あと SNS のフォローもよろしくお願いします。ということで本日もご視聴ありがとうございました。